はい、お疲れ様です。今日もね、オレンタルカリア動画を撮っていきたいと思います。イベントの3日目になってますけど、どうですか？なんかね、 UR のもうね3以上行ってる人とかいるみたいですね。ただ自分もね、結構ガチャ、まあ今回メインのセカンドセッションみたいなのが解放されて、結構ガチャが引けて今星5まで来てるから、まあなんか行きそうですね、 UR5。 うん、多分行くんじゃないかな、運営さんの言う通り行くんじゃないかなと、思いますね。はい、まあ皆さんのね、進行状況などもぜひコメントいただけると嬉しいですね。はい、今日やっていくのはですね、こちらコモですね。はい、これに関してちょっと、まあ、UR5 を取った時にどうなるかっていう形でね、ちょっと見ていきたいと思います。通常攻撃は打てない。その代わり、ターンが終了した時に気力を1000点回復して気力を打ちますという形になってますね。はい、気力攻撃は HP が最も低い敵単体に対して、攻撃力の 90% 分の固定ダメージを与え、対象の最終回避が、自身の命中、最終命中より低い、回避が命中より低い場合、追加で 100% のダメージ量を上昇します。かつダメージはシールドを無視、もしこのダメージ量が敵の最大 HP の 15% を超える場合、さらに抵抗負荷なめまいを付与し一旦持続するという形ですね。まあこれは 90% の固定ダメージだし、シールドを無視だし、完全に相手の防御は無視して与えますと。自分の攻撃力に依存したダメージを与えます。でこっちの回避が高いと、さらに追加で 100% のダメージを与える。これも固定ダメージなのかな、どうなんでしょうね。でこのダメージが敵の最大 HP の 15% を超える場合、さらにめまいが付与しちゃう。これ敵単体で、しかも HP が低い、単体にフォーカスされてますので、並びは関係ないというところですね。はいはいはい、いやまあ強そうではある、強そうではあるが、攻撃力の 90% の固定ダメージか、どうなんだろうね。この最終回避を上げることっていうのが結構条件になってる気もする。追加で 100% のダメージが上がるってことは、もう 190% になるので倍ですからね。まあそれができるかできないかによってダメージ量がかなり違ってくる。それによって HP が 15% を超えるっていうね、そこの線を超えれるのであればめまいがつくわけだから、やはり最終回避率、自分の回避率を上げるっていうのが、非常に大事になってくるといった印象を持ちますね。はい、でパッシブの3が、気力攻撃を初めて発動するまでの間、自身は優先的に、単体攻撃の対象に選ばれることはない。敵が他の味方英雄による気力攻撃の対象に選ばれるたびに当該敵の最終回避を低下させる。これどういうことだ。気力攻撃を発動するまでの間、自身は優先的に単体攻撃の対象に選ばれることはない。どういうこと。単体攻撃受けないってことかな、これ。敵は他の味方 A による気力攻撃対象に選ばれるたびに、いやちょっとわからないですね、これ。気力攻撃を初めて発動するまでの間っていうのは、そのターンの間にってことかな。その時は単体攻撃を優先的には受けませんと。どういうこと、ちょっとよくわかんない。全体攻撃なら受けるってこと。1人、もし1人残ってたらどうなんだろう。単体攻撃は食らわない、そういうわけじゃないですよね。気力攻撃を初めて発動するまでの間、優先的に選ばれることはない、だから優先的じゃない殴られ方はするってことかな。いやちょっとこれは謎ですね、謎すぎる。優先的だから、体力が低い時にそういったフォーカスは得られないと、食らわないってことかな。どっちかっていうとそういう、そっちの方のニュアンスが合ってる気がしますけど、ちょっと不明ですね。はいはい、星5のパッシブ、顧問は気力攻撃後、命中した対象とその隣接する敵に対して抵抗負荷な中毒を付与。はい、ここで中毒が出ました。自身の HP の 6% 分のダメージを与え、2ターン持続します。自分はですね、毒パ全然育ってない。核もそうだし、孫兄弟もね、ほとんど星1とかなんで、ちょっとね、中毒に関してはノーコメントですけど、まあその辺と合わせると強いんでしょう、どうせね。ただそうすると、コモプラス両原価は組ませるとして、さらにやはりそうすると中毒パと合わせるみたいな感じになっちゃいますよね。他のまあね、毒パ以外でも合わせられると面白いんですけどね。この
ね、回避によってなんだめまいね、ダメージが増えてめまいも与えられるっていうのはちょっと今までにない性能だからちょっと使ってみたい気はしますね。はい、UR になるともし後衛にいる場合毎ターン気力攻撃を発動するまでの間、気力低下効果が無効となる、味方全体の攻撃力が5番点、物理防御力と魔法防御力が3番点上昇する、まあ、後ろに置いとくと全員のサポートと火力アップもできると。あとは自分が気力攻撃を打つまでの間、まあ、打つまでだから気力低下は受けないよ、受けないよということですね。はい、UR3 になると2ターン目以降自身が与えた中毒デバフのダメージが上がる、新たに付与する中毒に最終命中 5% の効果を 5% 低下の効果を追加する。はい、で UR5 が毎ターン初めての気力攻撃では会心率に即して会心可能となる、かつ会心が出るとき対象が所持する中毒を爆発させる。うん、やっぱ中毒絡みか。 UR3 と5は中毒絡みですね。はい、まあ強いんですがちょっと自分はね中毒は使えないのでここは使えないですね。無課金の方って中毒パー使ってる人ってほとんどいないと思うんですよね。多分わかんないけど、ソン・ロイクとロハンがいればいいか、まあだから不可能ではないけど、どうだろうね、うん、なかなか少ない気がしますけどね。はい、まあとりあえずですね、自分はこの気力攻撃がちょっと面白いなと思うので使ってみたい気持ちはあるが、この中毒のね火力がアップっていう効果を UR3 以降から出してきてるので、やはり中毒そこをね無視するっていうのは悪手なので、やっぱりそこはね考えていった方がいいから、ある程度中毒パと組み合わせるっていうことになるのかなと思いますね。隊列の絆が両原価とともに出陣時与えるダメージ量が 15% 上昇する、はい、まあこの辺はねまあいいでしょう。はい、とりあえず今回はですねコモのね性能を見ていきましたけれども、まあ個人的には面白い気力攻撃ではありますが、やはり半分は中毒の、パーティーの一員みたいな印象を持ちましたね。はい、皆さんはどうでしょうか。このチャンネルではですね引き続きオレンタルカーではいろいろねやっていきたいと思いますので、ぜひコメント、そして、チャンネル登録や、高評価などもよろしくお願いいたします。それではお疲れ様です。